菊池克人と佐々木千秋の言霊アラカルト。皆さんこんにちは、菊池克人です。9月もようやく半ばを超えましてですね、はい、すっかり秋見えてきた。そうですね。ね、私ね、秋感じるのはね、はい、やっぱ朝晩の涼しい風、はい、最高ですね。そうですよね、はい、気持ちいいですよね。あとこうね、あの虫の声なんかも、ね、ああいいですね。いいですよね。いかにも秋らしくて、はい、ね、秋深めてまいりましたが、はい、はい、楽しんで美味しいもの食べて頑張っていきましょう。あ、そうだ、美味しいものもあるそうですね、はい、皆さんこんにちは、佐々木千秋です。言霊アラカルト、この番組は筆跡心理コンサルタントの菊池克人さんとセリフを話すという職業についております私、女優佐々木千秋が言葉の大切さや魅力、文字を書くことから見えてくることを言霊として豆知識をまとめたニュース記事的にお伝えしていく番組です。今日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。それではですね、まずは菊池克人さんの略歴ご紹介させていただきます。菊池さんは1953年東京生まれで、大学卒業後大手ゼネコンに入社、国内をはじめ国際事業部の一員として活躍され、そして2004年頃から書かれた文字からその人物を診断できる世界に興味を持ち始め、筆跡心理コンサルタントとして法人様のコンサルティング、そして講演セミナーなど幅広く活動を行っていらっしゃいます。ありがとうございます。はい、あのこの番組をね、お聞きになって、はい、あの筆跡とか、あるいは言葉とか、言葉の使い方なんかについてね、はい、興味のある方はやっぱりぜひあのご連絡いただければと思ってます。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。そしてこの言霊アラカルトで番組アシスタントを務めさせていただいておりますのは私、佐々木千秋です。普段女優やタレント活動をしておりまして、ドラマや映画、CM などに出演させていただいております。菊池さんじゃないんですけれどもね、あのご興味がおありの方はぜひ佐々木千秋でスマホで検索いただきましたらいろいろ出てまいりますので、ぜひ一度チェックの方お願いいたします。はい、こんな2人でですね、楽しく分かりやすく皆さんに言葉の魅力を言霊としてお伝えできるよう頑張ってまいりますので、どうぞよろしくお願いいたします。それでは最初のコーナーはプレイバック流行語。さあ、このコーナーはですね、メインパーソナリティの菊池克人さんと私、佐々木千秋には実はですね、30歳の年の差がありまして、はい、いわゆる3世代のジェネレーションギャップがあります。そこでとある年の流行語と世相をご紹介していきながら、世代のギャップを埋めていきながら、ラジオを聴きの皆様にもですね、昔を懐かしんでいただいたり、え、そんなことあったんだとね、こういろんな発見をしていただければと思っております。さてですね、今回ですね、私が生まれました1984年から8年後の1992年、うん、平成4年についてリサーチしてまいりました。それではこの1992年とはどんな年だったかと簡単にご紹介させていただきます前にですね、まずは菊池さんに お伺いしたいと思うんですが、はい、菊池さん、この年1992年どこで何されていらっしゃいましたか？ね、はい、僕はあの平成元年に銀行に転職したんですよ。だから銀行に入ってちょうど3年目が終わるぐらいのところかな、はい、だから本当に忙しくてバタバタやってる最中でした、うん、あ、本当ですか、うん、だから本当に職を変わって11年勤めたゼネコンを辞めて、はい、全く違う業界に移ってちょうど3年目ぐらいのところでしたね。あ、じゃあもう本当にお仕事に、そうそう、いろんなことをやって楽しくやってました。はい、ね、懐かしいです今そうですかこんな時のことを話すなんてないもん、ね、いやもう新たな一面をね、こうお伺いできて嬉しかったです。はい、はい、私はですね、まあ、小学校2年生だったので、そう、もう正直社会のこととか、なんかね、いろんな何かあったとかは覚えてないんですけど、その時まあ少女漫画にすごく夢中になっておりまして、うんうん、まあ、リボンとか仲良しとかね、あのこの分厚い本を毎月ね買ってもらってましたね、お母さんに。でセーラームーンに憧れていまして、はあ、一人でセーラームーンっていう風にあの家の庭で、今のちょっと女優になりたい気持ちが多分この辺りから出てきたのかなという風に思ってます。はい、さあではですね、お話を戻しましてですね、世の中的に1992年はどんな出来事があったかと申しますと、うんうん、日本人宇宙飛行士毛利衛さんが宇宙へ出発、うんうん、あとはバルセロナオリンピックで14歳の岩崎恭子選手が金メダル獲得。 ありましたね、はい、あとは高校野球で星稜高校の松井秀喜選手が5打席連続敬遠、うんうん、はい、あとは東海道新幹線でのぞみが運転開始しました。あ、うん、そうか、なるほど、この時か、ね、
あとは千葉市が12番目の政令指定都市に移行しました、はい、あとは国家公務員の週休2日公立学校で第2土曜日を休業日とする学校週5日制がスタート。あ、これ確かに覚えてます。あ、そう覚えてますね。ね、いろんなことがありましたね。それではそんな、ね、1992年のこの新語流行語についてもですね、その一部簡単にですねご紹介させていただきたいと思います、はいはい、まずは金さん銀さん、はい、前年1991年に数え年で100歳になった長寿の双子姉妹、うん、成田金さんと蟹江銀さんの金さん銀さんがダスキンのテレビ CM に出演し、金は100歳100歳、銀も100歳100歳、ダスキン呼ぶなら100番100番のセリフで一躍全国的に知られるようになりまして、国民的アイドルともいえる人気になりました。まあ、その後ですね、通販生活とか日本放送の CM にも出演しておりまして、こちらもすごく話題になったそうです。まあ、金と銀ということで縁起のいい名前とか、ね、まあ、猫で絶妙な2人の会話とかね、子供ながらにすごく覚えているんですけれども、うん、はい、すごくあのニュースとかバラエティ番組でですね、さまざまなメディアで連日のように報道される状態になってましたね。はい、そして次に冬彦さん、はい、はい、こちらは1992年の7月から9月まで毎週金曜日10時から TBS 系列で放送されていましたテレビドラマ「ずっとあなたが好きだった」で登場する佐野史郎さんが演じられた桂田冬彦さんのキャラが話題になりました。マザコンで歪んだ愛情を賀来千香子さん演じる妻となった桂田美和へぶつける冬彦さんの言動や行動が不気味で冬彦さん現象とも呼ばれるブームになりました。で特にですね、唇を歪めてうーんというね、うなり声を上げるシーンは強烈なインパクトを残しました。子供ながらに見ていて大人の人が木馬に乗ってあのうーんっていう顔をしているのがすごく印象的だったんですね。強烈に覚えておりまして、未だに佐野史郎さんを見ると冬彦さんをやっぱり思い出してしまうというのが、はい、ございます。はい、ということですね、いろいろなことが、ね、金さん銀さんからはじめ冬彦さんまで、ね、今お聞きのリスナーの方もあ懐かしいなんて思っていただけたら嬉しいなと思います。はい、いかがだったでしょうか。皆さんの記録記憶あの頃までプレイバックできましたでしょうか。以上プレイバック流行語のコーナーでした。改めまして、現在放送中の言霊アラカルト、担当は菊池克人と佐々木千秋です。さて今回のゲストは、東京は日本橋人形町で今注目のワインのジャケ買いができるコンセプトショップ、ワイ&ウィークエンドのオーナー岩本鈴香さんにお越しいただきました。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。いやもうね、それではちょっとね、あの早速なんですが、岩本さんについて簡単にご紹介をさせていただきたいと思います。岩本さんは、長く、外資系航空会社のキャビンアテンダントとして世界各国を巡る中でワインの魅力に惹かれ、外資系航空会社 CA 退職後、2016年9月日本橋人形町でワインのジャケ買いができるコンセプトショップをテーマに、ラベルのユニークなもので農薬などの使用に留意して作られた世界のワインを常時40銘柄取り揃えるワイン&ウィークエンドをオープンされました。ソムリエに加え、インテリアコーディネーターの資格も持ち、ワインを難しいこと抜きに暮らしに溶け込むように楽しめることをテーマにホームパーティーで暮らしを彩るホームパーワイン講座、そして香りをめでるアロマセラピアのワイン講座など、ライフスタイル関連のワイン講座やイベントを数々開催されていらっしゃいます。また最近は独身の方限定で大人なら知っておきたいモテワイン講座の講師も務めていらっしゃいます。はい、はい、そんなですね、今注目のビジネスウーマン岩本さんが、果たして実はというね、この場で菊池さんが実践されていらっしゃる非跡心理分析をもとに、まさに深層心理的なものまで明らかにされてしまいますが、岩本さん心のご準備大丈夫ですか。はい、大変ドキドキですけどお手柔らかにお願いいたします。はい、なお岩本さんにはですね、放送直前にご住所とお名前を書いていただいております。ちなみにこの模様はラジオはもちろんのこと、 YouTube で大文字アルファベットで言霊、カタカナでアラカルトで検索していただきましたらアップしていただいておりますので、ぜひ動画でもチェックしてみてください。ではお待たせいたしました。それでは菊池さん、分析結果をお話しください。はい、ですね、まずこれを岩本さんに書いていただいた字を見てすぐに分かることがもうあるんですけども、岩本って書いてる字がですね、結構字の大きさが違うんですよ。
あるいは中央区日本橋って書いてある字の大きさがそれぞれみんなバラバラで違うんですね、はい、でこれはマーカーかなんかで色を塗っていくと分かるんですが面積がことごとく違うんですよ。でこれ何を言ってるかってことなんですが、これ今これを聞いてる方にもお伝えしていきたいんだけども、字の大きさを変えて書く方って変化が大好き、自分で何か新しいことが起きる、あるいは変化を楽しむっていう気持ちが最初から非常に強い人です、はい、で逆に同じ大きさで字を書く方っていうのはあんまり変化したくない、ルーティン化したものをきっちりやりたいっていうのはやっぱり関心が強いよね。山本さんの場合は新しいことって何かいいことあるよっていう感覚が最初からあるんです、はい、面白いじゃん、ね、面白いじゃんそれみたいな。だから場合によっては強い人に見える場合があるんだけど、強い弱いじゃなくて山本さんが関心があるから動いてるってことです。だから前まで関心があったことでも変化がなくなってくると急速にもう分かったからみたいな感じで急速に興味がなくなるということもあるだろうなっていうのがまず一つ分かります。で次にね、岩本の元、まあ木っていう字、本ですね、本っていう字、あるいは様の字、一番最後に書いてある様の字の木偏の頭、これ結構低いんですよ。うん、高い人もいるけどあなたの場合とても低いのね、はい、で低い人っていうのは例えばみんなで共同で何かやる場合にみんなでいい結果出したいよねっていう感覚がとっても強い人なんですよ。だからいいから私についてきてよっていうんではなくて、みんなでいい結果出そうよね、みんなで頑張ろうよね、私そのためだったら知ってることをみんなと共有するからみんなでやろうよ、いい結果出そうよ、その方が楽しいよねっていうのをすごい大事にしてる人なんですよ。はい、したがって逆に言うと自分は強いリーダーシップを取ってる人に憧れもあるんです。憧れっていうのは変だな、ついてきたいなって気持ちね、はい、私は強いリーダー性を発揮するんじゃなくて、うん、みんなと押し上げていくから誰かリーダーになってっていう感覚だよね。そのリーダーが自分が信頼できる人だったらもうついてくっていう感覚ね、参謀役だよね一つの。あ、はい、本当にそうですね。ありますよね、はい、だからその頼りないなと思った瞬間から離れてきますその人からは、気持ちがなんだ頼りにならないじゃんとか格好だけじゃんとか言ってることとやってることは違うじゃんとか見切りをつけたら早いです、もうダメ、怖いもう興味なくなっちゃうし、それって違うよねみたいな感じで、やっぱりその辺は人を見るときもそれ人に期待してるからね、常に最初に道路を作ってくれる人、線路を引いてくれる人、その上に乗っかって私やりますよっていうのがとっても強くて、でも自分は無理やりリーダーシップを取るんじゃなくてみんなといい結果出したいよねってことをやる人なので、それが組織の中で全部が分かってるとあなたはその自分の個人特性を強みとして生かせるってことになりますよね。はい、そうですよね、はい、はい、というのが分かりますね。あとは住所の、書いていた住所の漢字の東京都からずっとあるんですが、結構字の感覚は開け気味なんですよ、うん、なんとなくこう開けて書いてるんですね。開けて書いてる方って自分のペースを守りたい人なんですよ。何をやるにしても私はこういう人だから、私こういうペースでやるから、言い方を変えるとまあマイペースの人、はい、もっと言うと他の人のペースに合わせる気はない人、そもそも自分のペースを意識してないので周りとの様子について全く無頓着です。そうですね、関係ないんですよ、はい、うん、だからマイペースと言われてああそうなのかなと思うだけで、この字を書く人って自分がマイペースと思ってないこともあるんです。はい、なんでかなみたいな、でも時々言われるんですよ、はい、マイペースだよねとか、うん、何を言ってるのと思うかもしれないけども自分のペースを、自分が持ってる時計の、腕時計の時計のペースをずっと守ってる感じで物事を着々とやっていくんです。したがってじゃあどういうことが起きるのかって誤解を招いたりするんですよ。でどこまで言ってるか分かんないじゃない周りの人が、はい、ってのもあるんです。チームワーク組んでても、はい、その時にじゃあどうすればいいか、まあはっきり言うとマイペースの人はもう治りませんから、はい、マイペースはじゃあどうすればいいか、周りが心配なのはどこまで行ってんのかなってことが心配なので、あなたは私ここまでできてるんだけどって言って情報公開すればいいだけなんですよね。あるいは定期的に打ち合わせをしようね、自分から発案してスケジュール感と全体が終わっているところを自分もそこで共有することすれば、あとはマイペースでやっていいわけですよ、はい、マイペースでやってみんなが不安なのは勝手にどこまでやってるのか分かんない、あるいは終わってないのかもしれない、はい、教えてくれないと分かんないよね、
っていうところなんで、はい、それを公開する場を自分が作ればまあいいよねということになるんですよ、はい、マイペースを生かしてください大事です、ね、あとはもう一つ、まあもう一つ言うとね、はい、さっきあの岩本さんの元って字も言ったけど、木偏ね、様の字、あるいはあのビルの名前のねっていう字が書いたんだけども、木偏の一画目横画でしょ、二画目が縦でしょ、三画目があって四画目、これを第二画目の縦線を軽くこう切るような、またぐような字を書いてるんですよ、はい、これも二文字出てるんだけども、三つぐらいあるのかな、これまあ聞いてる方で、あ、私も書くっていう人は多分10人中2、3人いると思うんだけども、これを書く人って物事をはっきりさせた人、基本的に白黒はっきり、したがって例えば口癖で、あなたどっちどう思うの、どっちなの結局ということを聞きたくなる相手がそれに対して同じような性格を持ってる人は、私はこうなの、そうだよね、あなたはもうさっと分かっていいねっていうことを言っちゃうんだけども、これは自分の中で白黒はっきりさせって気持ちがあるということを裏腹なんですよ。もっと言うと、白い引き出しと黒い引き出ししか持ってないの、グレーの引き出しを持ってないから、グレーの情報をパッと言われちゃうとしまう引き出しがないんだよね。そうすると相手に求めるんですよ、これ白黒どっちって、相手が白って言えば白い引き出し入れるということをやってます、はい、そういうこと聞きません相手に、でどっちって聞きたくなりません、すごく心当たりがありますそうするとさ、これのいい面もあって、岩本さんはいろんな情報を白いところに分けて入れてるから、何か一個の事象があった時に、それって前にもほらこの時とあの時とこの時もそうでしたよねってことを平気で言うんですよ。ところがグレーの引き出しを持ってる人はグレーに入れてるので、え、なんでそんなすぐ分かんのなんてことを言うわけだよね。ある意味では非常にキレのある言葉をさらっと言う場合なんですよ。え、なんで分かんの、いちいち整理してんのみたいなこと言われるんだけども、自分は白と黒の引き出しだから開けてみれば分かるわけですよ。グレーの引き出し持ってる人は3つ引き出しを持ってるので、そこまではできない。これも一つの強みとして生かす方法ではあるよね、うん、これはもう当たり前にできてるから。でも場合によってはせっかちですねって言われる分、結論をすぐ急ぐ、だって分かんないじゃないですか、まだもうちょっと調べましょうよみたいなことを相手が言ってくる場合もありえます、うん、でも岩本さんにしてみると、なんでここで決められないかなみたいに、まあ、思うこともある。でその時にそうやって言ってしまうと、もう自分の価値観の押し付けなんでね、白黒つけたがってるところ、その時のいいコミュニケーションとなって知りたいよね。はい、知りたいです例えばね、はい、あなたはこの段階で決められないの分かったけど、このものが何割ぐらいいったらいいと思うっていう話をするわけですよ、はい、そうするとその人が8割って言うするじゃない、はい、あなたはいや8割ってさ、みんな分かっちゃうじゃない、もうちょっとその前にプロだったらさ、もうちょっとその前に判断しようよ、6割5分とか6割7割ぐらいどうって言った時、相手が分かりました、じゃあ6割半分ぐらい、これでこうなったらあの5の差に出しましょう、そうだよねっていうことによって、あなたが白黒つけたがってる基準と、相手がグレーのままでいいじゃない、でもこっから踏み込もうっていう時の基準を合わせちゃうんですよ。あ、合わせてしまえば、あとはその状態を待っていて、そろそろ来てるけどどうって時に、そうですねやりましょうって言うじゃない相手は、はい、そうでしょ、そうですね、それとあなたのマイペースの部分とちゃんと合わせると、はい、共有できるわけですよ。そういうことが一方的に言う必要なくなっちゃう、もともとはみんなで結果出そうねと思ってるわけだから、それがそうは思ってるけど、そういう一個一個の対応でできなくなると、やっぱり気持ちは離れちゃうよね。そうですよね、うん、やっぱりみんな感情を持って動いてるので、そういうのを自分を知ることによって、あ、この人は私と違う、じゃ違うところをどうやって埋めていこうか、知恵が生まれるでしょ、うん、そうですね、でも自分の特性分かんなかったらさ、なんで分かんないかなってなっちゃうじゃない確かにはい、まあそういうところがね、あのこれは別に、ね、うん、別に字があって、この字の特性がいいとか悪いとかじゃなくて、はい、自分のその個人特性を要はどうやって生かすかっていうことに一つの糧として考えてもらえればいいなということでお話をしてるんですよ、ね、だからいいも悪いもないです、はい、知った上でどう生かそうかなっていうことですね、はい、これからのコミュニケーションに生かすっていうことですね、生かしてみてください、はいはい、ではですね、岩本さん、まあ、実際菊池さんの分析結果聞かれてみていかがでしたか？はい、なんか
こう本当に長年あの知り合いでいらしてくださってるかのような本当にどこがどうなってそうなってるんだろうというぐらいですね。本当に私自身もなるほどと思うことが多くてですね。そうですか。はい、やっぱりこれからコミュニケーションに気をつけてきちんと、ね、あの今日の診断結果を生かしていた、うん、いかないとなと思います。お役に立てれば嬉しいです。はい、ありがとうございます本当にねこの分析につきましてなんですが、菊池さんがよくおっしゃってるんですが、あのもう本当に自分を知るということはすごく大事なんですけど、まあ、あくまでこう参考にするものであって断言することじゃないのでそちらだけはご注意いただければと思います。はい、さてそれではですね、いろいろと岩本さんの、ね、特性を知ったところで、はい、このあたりでですね岩本さんから告知などございましたらお願いいたします。はい、ありがとうございます。当店がですね、はい、ジャケ買いの専門店、ワインのジャケ買いの専門店ワイン&ウィークエンドという名前でですね、日本橋の人形町の方でワインショップをしております。はい、はい、あのやっぱりワインが難しそうで選べないっていうの、うん、お悩みが多いんですけれども、はい、あの当店ではですね、まずラベルのデザインが可愛くて美味しくて、はい、体に優しくて、うん、そしてストーリーがあるというあの4拍子揃ったものを揃えて楽しくあのワインに詳しくない方でもですね楽しくお選びいただけるようなコンセプトとなっています。うん、ですのでやはりですね華やかなラベルデザインとストーリーあるワインがたくさんありますので、はい、あのお客様もあのギフトにご購入される方がとっても多いんですね。ね、今日あの実際にねお持ちいただいているんですよね。はい、はい、もうとってもね可愛いデザインということで、ありがとうございます。はい、あのまずですねあの当店のワインをご紹介させていただきますと、あのこちらはですね、招き猫の絵が描いてあるフランスの、ワインスパークリングワインですね。はい、あの名前もですねキュベ招き猫と言いまして、はい、あのフランスで作られている招き猫の絵のワインです。はい、はい、こちらがですね当店ではあの大変開店祝いとかお店とかの事務所のですね開店祝いにまず招き猫とそれからこの名前が縁起がいいということで購入されるお客様がたくさんいらっしゃいます。はい、これはですねなんでこのようなラベルデザインになったかと言いますと、はい、あのクレマンさんという方が作っているんですけれども、その方の弟さんがですね日本でお仕事をされていらっしゃいまして、はいはい、でその弟さんを訪ねられてクレマンさんが来日された時にですねお土産物屋さんで招き猫に出会ったそうなんですね。はい、はい、でそこでその招き猫が人を招くという逸話をですね大変気に入られて買って帰られたそうなんです。面白い、面白いですよね合作みたいなもん。そうですね。でそこ あのワイナリーのですね場所がある土地がフランス語で猫峡谷カッツェンタールというそうなんですけれども、猫の、はい、文字が入っているのでそのままですねこの猫のラベルのデザインに採用してしまったっていうことなんですね。面白い。今あの黒の招き猫ちゃんなんですけれども、はい、あのお正月になりますと毎年限定バージョンでですね金の招き猫ちゃんになって出てきますので毎年私も楽しみにしています。はい、面白い。あの実際エピソードがありまして、うん、あの当店のお客様があの近所に、はい、あのカフェができた時にですねあの開店祝いにこちらのワインをお持ちになりまして、うん、でカフェのオーナーさんがこちらを気に入りましてあの入り口のところに飾っていたそうなんですね。はい、そうしましたらやっぱりお客様がよく入られるようになって、うん、でいろんなお仕事が舞い込んで来られたそうで、面白いですね。はい、とうとう最後にはあの銀河鉄道スリーラインのですねあの漫画家さんの有名な漫画家さんの方とコラボのお仕事が舞い込んできたというエピソードが、はい、大変縁起のいいワインです。もう一本ねお持ちいただいてると思うんですけど、こちらは どういったストーリーなのがあるんでしょうか。はい、はい、こちらですね、これはあの女性がですねあの歌を歌っているようなシンガーの方が歌を歌っているようなラベルデザインなんですけれども、はいはい、こちらもあの同じくフランスのワインでして、あの生産者のエリックさんという方がですね、あの先日当店にもお越しくださいましていろんなお話を伺ってまいりました。はい、あの音楽もですね、うん、ワイン作りも
似ている同じだというふうにおっしゃいまして、あの土壌テロワールですね、テロワールは楽曲であるし、演奏者は醸造家だという信念をですね持っていらっしゃいまして、はい、そうですね、ハーモニーという名前の、はい、まさにもうね、なんかいろんなね、こうストーリーを聞いちゃうと、もうね、皆さんリスナーの皆さんもね、ぜひ行ってみていただきたいんですけども、はい、あのぜひ岩本さんのお店ですね、東京日本橋人形町ワインのジャケ買いができるコンセプトショップ、ワイン&ウィークエンドですね、こちらにぜひ行ってみてください、はい、お待ちしております。今回のゲストは岩本鈴香さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。皆さん、なんともうエンディングが近づいてまいりました。言霊アラカルト、いかがだったでしょうか。この番組は毎月第2第4土曜日お昼14時30分からお送りしておりますので、ぜひ次回放送も同じ時間お耳にかかりたいと思います。菊池さん、今回はいかがでしたでしょうか。あっという間に終わっちゃって、いや途中でワインの試飲ができたらもっとよかったなできないよな。ぜひお店の方にね、あっという間でした ね、もっとワインの話聞きたかったですね、はい、本当にありがとうございました。ありがとうございます。それでは言霊アラカルト、またお耳にかかりましょう。皆様のお相手は菊池勝人と佐々木千秋でした。ありがとうございました。ありがとうございました。